今まで以上に強い船に。いやそれがよ、ソップ。船はよ、乗り換えることにしたんだ。ゴーイングメリー号には世話になったけど、この船での後悔はここまでだ。造船所でもらったカタログで新しく買える船を調べてみたんだけど、まあ1億ありゃ中古でも今よりでけえ船が買えそうだな。待てよ。待て。そんなお前冗談きついぞ。バカバカしい。なんだ、やっぱりしぐれで足りなくなったってことか。俺が2億取られちまったから金が足りなくなったんだろ。そうなんだろ。一流の造船所はやっぱ取る金額も一流で。違うよ、そうじゃねえ。じゃあなんだよ、はっきり言え。俺に気使ってんのか。使わねえよ。あの金が取られたことは関係ねえんだ。だったらなんで乗り換えるなんてくだらねえこと言うんだ。おいお前ら、もっと落ち着いて話をしろよ。落ち着いていられるか。バカなこと言い出しやがって。ちゃんと俺だって悩んで決めたんだ。何をどう悩んだらこうなるんだ。なんだと。ちょっと大事な話なんだから熱くならないで。金を取られたからじゃないってんならどういうわけだよ。言ってみろよルフィ。何黙ってんだよ。俺に気使ってねえって言うんだら遠慮なんかすんなよ。早く言えよ。ちゃんとした理由もなしに俺は納得なんかしねえぞ。おい。メリー号はもう直せね